はい、どうもこんばんは。ようやく晴れましたねって言ってももう夜なんですけど、せっかくね週末ここのところずっと雨降ってましたけど、ようやく晴れだと思って明日モーターショーなんですけどね、楽しみに1ヶ月ぐらい前から予定してたんですけど、またなんか雨が降るみたいで、土曜日から参っちゃいますよね。なんでまあちょっとこうしてまたバイク乗る時間もねあんまないんで、今仕事帰りなんですけど、とりあえずちょっとこの貴重な雨の降ってない時間というのをですね利用して、せっかくちょっと元ブログを始めたので動画をねこう撮っていきたいと思います。いやーでもなんか日中めちゃくちゃ暖かかったのに寒いっす。今日が落ちてからねだいぶ夜中なんですけど、すごい寒いっすね。よいしょ。まあ家まで20分ぐらいなんですけどね。あー寒い。いやー今ねこれ乗ってるバイクちょっといつもと違うんですけど、これ99年式の川崎の KDX125 で2サイクル2ストのねオフロードモデルなんですけど、まあ、今となっては絶滅危惧種の2サイクルのバイクなんですけどね、なんかこれもったいなくて手放せなくてずっと思ってるんですけど、いやー寒い寒いな。これねちょっとこのバイクせっかくだからちょっとお話ししますけど、これね 125cc のくせに結構パワーあるんですよ。なかなかやっぱ2サイクルはいいぞっていうのと、まあもう自分ももうね来年40のおじさんなんですけど、まあ2サイクルはいいぞおじさんということでね、片棒を担がせていただいておりますけど、このねなんといっても音がねやっぱいいっすよね、乾いた感じ。いや 125cc とは思えないパワーですよ。よいしょ。でね 125cc の何がいいって保険がね車に付属できるんで、ああ寒い。話してるてもねごまかせないですね。いやそう維持費がねすごい安いんですよ。ほんとね原付と一緒なんで、それでいてパワーがあると結構使い勝手いいです。いやー黙るとほんと寒いわ。はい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 、よいしょ。もう早く帰ろう早く帰ろう帰ろう帰ろう、いやー冬が来ますね。おー寒いのを感じちゃうとどうしても冬を意識せざるを得ないっていうか、
いやでもね、ちょっと明日、まあ、雨が降ってても車かなんかで行こうとは思ってるんですけど、モーターショー、2017年モーターショー、すごい楽しみですね。なんかいろいろね、各社、まあ車もそうなんですけど、やっぱバイクの方が、ちょっと川崎ブースがね、すごく気になって気になって、まあちょっとね、今大型バイクを選ぼうかなという気にさせてくれたね、 Z900 の RS、 これの発表があったんで、まあ大方の予想通りと言いますか、かなりかっこいいみたいなんで、ちらっとね動画で見ちゃったんですけどね、楽しみですね。でもね、実はちょっと今いろいろバイクの候補迷ってんですけどね、まあかねてから XSR900、GSX S750、 トライアンフの、ストリートトリプル RS、 まあこのちょっと3台で迷ってたんですけど、ちょっとね、いろいろ調べてたらいろいろまたね気になってきちゃって、 SSK もねちょっと捨てがたいなと実は思ってるんですよね。ZX の 6R6R とか、YZF の R6、 まあこれは多分ちょっと高いんで買えないし、まあ売ってるところもね結構限られてるんで、在庫があるかどうかっていうところにもよるんですけど、あと中古もね、視野に入れたら BM の S10R なんかもちょっと視野に入ってきて、いよいよね、まあかなりのごちゃごちゃとしたカオスになってきてますね。結構ね、その、まあ、僕の場合は結構バイク買うってなったらもう即決しちゃうタイプだったんで、今までこうやってね、たまたまその元ブログを始めて、まあ自分で思い返しながら試乗しながらじっくり選ぶなんてことあんまりしなかったんですけど、それをちょっとするとね、いろいろ迷いが出ちゃって、なかなか購入までこぎつけませんね。まああれですね、モーターショー見て、多分決まると思うんで、心は勢いで Z900RS 行くか、女子貫徹の GSX かストリートトリプルか、はたまた機能もりもりの多機能の S10R 行くか、まあ一番楽しい時なんですけどね。いやいや寒いな本当に。暖かかったから結構薄いなんですよね、この一応ゴアテックスの風通さないやつ着てるんですけど、なんせ薄手で、
20年近く経つんですけど、このバイクもなかなかね、元気ですよ、まだこのバイクは。ね、まだキャブレターついてるバイクなんで、でこのチャンバーとね、キンキラキンのなかなか可愛いやつです。勢いで撮影してはいるんですけど、ちょっとね急遽こんな感じで、久々の貴重な晴れ間を塗ってですね、あ寒い、なんでここのとこ週末雨降るんすかね、本当に。なんだかバイク乗りにとっては非常にストレスのたまる週末がずっと続いているわけですけど、まあしょうがないですね。お天道様に文句言っても何もならないんで、明日は雨が降らないことを祈るばかりです。それでは、また続きでお会いしましょう。ありがとうございました。